ゆり、今度はミューチャンネル久しぶり始めるぞ。今日は何かな？楽しみ。うん何教えてくれるかな。これだってカエルちゃん。キョロキョロドッドキ。はい、教えてもらうね、早速。うんなんか動いてる動いてる。あ、可愛い。素敵音がついてるよ。楽しみだな。どうして作るのかな、教えてもらおう。はい、じゃあ今からカエルちゃんスティックを説明します。はい。用意するものはここに書いてあります。はい、作り方ははい。黄緑の画用紙1枚ともう1枚丸く切ったものを糊で貼ります。そして半分に折ります。はい。そしてこのくらいに切った色紙を貼ります。はい。そしてあれ何になるんだろこのうね。ピンクは何だと思うかな。なんだろうあら、可愛いでしょう。かわいいほっぺたになります。貼るとこんな風になるし、マジックで目を描いてね。可愛いね、ゆり。そして次は鈴を鈴があつけるのます。キンキラキンだって。本当だ。可愛い。鈴をつける鈴をのね。つけます。セロテープでつけてね。うんそして歌を歌うから音符も貼ります。あ、はい素敵。そうすおしゃれ。るとこんな風になります。可愛い。で最後にくるくる丸めた色画用紙をセロテープでしっかり留めると、うんこんな風になります。あ目、ほっぺた、お口、そして出来上がり。可愛い。あれ、セルテープ忘れも可愛いかもね。本当だね。うん、いいね。今日これ作り方ちあーゃんと覚えとこう。うん、こう作るんだね。ありがとう。